今日はですね、この気候の可能性についてですね、まあ、私の、まあ、資本、師匠のですね、まあ、書いたファイルをちょっと読んでいます。気候の可能性ですね、万病の改善、がん、うつ、認知症等の難病の改善、細胞レベルの再生による生命蘇生法として期待できると。で、超能力だと、そういったものを得得する道を開くと、遠視遠隔光体験の超常現象が生む力が可能になると、遠隔による不眠症の改善が期待できるとかですね、あと光体験により人格向上、意識レベルの安定感が期待できると。で、まあ、あと病気で元気が湧いていく気の波動、お金、豊かな力強さの波動の気、人格、人間関係、豊かな調和の取れた波動の気、早期者の意識波動によって、気が相手に届くゆえに、病気、経済、人格の改善に応用できる可能性ありと。人格向上、自然エネルギー、宇宙エネルギーの早期による人格の円満、調和の取れた人間形成が期待できる。心理合一の新しい人生が、築かれていくと。がん、うつ、認知症等の万病改善が期待できるのは、生命エネルギーの根源が気エネルギーであるから。60兆の細胞、人間の身体の細胞核には遺伝子を包むようにプラーナ、気が存在することが、高気圧のことと、プラーナ、気が存在することと、これは確か NASA で確認されてますよねと聞いてます。60兆の細胞の細胞核には遺伝子を包むようにプラーナ、気が存在することと、高気圧の日は調子が良く、低気圧の日は不調になるものも、自然界と人間が一体エネルギーの関係にあるからであると。で、自然の一部である人間も宇宙も全て無数の波動エネルギーの海にあり、それが私という自我を無知のレベルに変えると、その自然界の宇宙エネルギーが、同周波のチャンネルによって注がれる。睡眠時よく似た朝は元気が回復する。まあ、なるほどね。まあ確かにそういうことですね。こうずっと我がなくなって自然に任せるようになって、とっても気持ちよくなってきますよね。そうすると元気になってくるんですよ、ものすごく。で、気エネルギーは早期者の意識によって変化するところから、新たなる気候の可能性が生まれる。要するに、まあ、気候はですね、意識にエネルギーを乗せるということということなので、ですから、その送る人の意識のですね、高さによってですね、入る気も変わってきます。気の波動を意識によって、単に病気だけではなく、経済面では豊かな、豊かさ、人格、人間関係面では豊かな調和の取れた、活動の気というように、早期者の意識によって、確かな変化が生まれてくる。自らの修養によって、気候体験の深さを改めて学びましょう。で、気のメカニズム、これ本当大事なんですけど、温かいとか気持ちが良い、あと眠くなるですね、体内で何が起きているのかと、自律神経が安定してきます。交感神経ですね、6.5、副交感神経3、副交感神経のバランスの回復、
白血球のリンパ球が増加します。免疫力、自然治癒力の向上、細胞の活性化、臓器治癒、病の改善、顔色、血色が良くなる、内臓、顔へ元気、まあこういうようなですね、ことが気候薬によって期待ができますということですね。はい。